計なお世話かもしれませんが、これ見て10日の放送をもっと楽しんでもらいたい、お父さんヒーロー見た後編。はい、よかった、よかったね、すごい、こういうの、こういうの、どうでしたか、素晴らしい余計なお世話でした、うん、ねえ、すごい人の役に立ってるじゃない、よかったよね、こう感動は人と物と金で作れるっていうのは分かってくれたと思うんですけども、本当にお金かけすぎよ、あれお金いっぱいかかってたね、ねえ、うん、56カットある言うてたからね、うわ大変ですよ、本当にすごいね、お二人なら分かるでしょ、56カットの大変さが、分かりますよ、しんどいですよ、お父様すごく演技指導されてましたけど、うん、最後までいまいちでしたけどもね、古傷痛むシーン何なんですか、そうなんですよ、あれ何VTR の中であのビーム出てたじゃないですか、うん、あのかっこ悪い必殺技のね名前ね、うん、実はですね俺も出せんねん、ビームマジ、うん、マジ俺ビーム出せんねん、この低たらくな状態からも出せんねん、そういやもうね出す気なさそうだけど大丈夫、うん、出せんねん、でまあ2人のリアクション次第でそのビームの量も変わってくんねんけども、そうまあ目からビーム出んねんけども、嘘そうそうそう、いくよなこちゃんからいくよ、やめてやめてくれなこちゃん、岡崎ビーム、どこに食らってるん、なんでセクシーなんすか、ちょっと何をもだえてるんですか、でも子供に見せられへん、そんなもん見せられへんがな、それちょっとじゃあやってみる、とりあえず足並みはどうかな、リアクションやってみよう、くらえ、やめて、足並み、岡崎出てないからまだ。出せ、出せ、出せ、出せ。まだ出てない、まだ出てない。まだ出てへんのにリアクションしてる、ダサい。なこちゃん、なこちゃん性格の悪さ出すぎてるな。さてですね、続いての余計のお世話はこちら。好感度が下がっちゃった芸能人のイメージアップ CM を作ってあげたい。これはダメ、これダメ、じゃあマジで関わりたくないわ、こういうの、これはダメでしょ本当に、やめてやめてやめて、そうですよね、まあ最近というかまあ去年ですかね、いろいろあったじゃないですか、うん、まあ、不倫、パワハラ、炎上、当て逃げ、職場放棄とかね、職場一番職場放棄とかねあったでしょ、うん、で好感度が下がっちゃった芸能人たくさんいるやん、はい、まあまあ、うん、そうね、そういうの僕見てられへんねんもん、うん、ちなみにお二人の好感度はどうなんかなあるんかないや私はもうね好感度しかないと思ってる、あらら、いやでもそうだと思う、そうだよ、うんうん、そうだよ、だって私人に嫌われてまでやりたいことないもん、あ表現したいこと全然ない、すごい甘いから笑いますよって感じ、あ、だから私もなんですけど、私もかなり好感度の塊だと思ってるんですよ、らら自分で、違った違った、マジでどの辺、いやだってあの AKB で総監督やった時もめちゃめちゃ握手会おばあちゃんが来ました、もう理想の孫だって、あーオッケーオッケー、騙せてる層ね、誰が騙せてる、やめなさいよ本心でいいことですでもそうよ、私たち意外と、うん、うちの息子のお嫁さんに来てほしいのよ枠だよ、そう私たち、うん、なるほど、それそれ、ね、そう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 、うんうん、だからまあ結構たはみの見物で見させてもらいますよ、何笑ってんの申し訳ない、笑いながら言うことちゃうねん、まあそうですね、お二人、まあ、老若男女にね受けるタイプのタレントさんかなとは思うんですけども、不祥事とかでね好感度が下がっちゃう可能性もあるじゃないですか、いやいや怖いです、ちょっと気引き締めてますね、お二人もね可能性ありますんで、はい、しっかりそれ胸に留めて、はい、VTR 見ていただけたらなと、はい、ということで、お前もあれだな、うわー最低、行こうか、ほらちゃん何やってんの、おももちゃんディレクター無視してゲームやってんの自虐 CM で好感度を上げようとスタッフがイメージアップ CM を作成、おとちゃん私みたいに一途になりすぎると嫌われちゃうよ、気になるその内容は3月10日金曜夜11時15分から。